はい、どうもナッシーですけれども、ということで不定期更新、声優高梨健吾による雑談配信、ナシ雑第2回目でございます。よろしくお願いいたします。はい、ということで、皆様こんにちは、高梨健吾でございます。第2回目ということでね、前回ね第1回目上げてから、お久しぶりですね。3週間ぶりぐらい、わかんないけど、編集の予定とか全くまだ立ててないからさ、全て自分の思い通りだからさ、どのぐらいでこの動画が上がってるかわかんないんだよね。ただ一つ言えることは、0回から1回までの1ヶ月弱ぐらい空いたのよりかは早めに上げられてるんじゃないかな、アップできてるんじゃないかなと思うんですけども、実際いかがなんでしょうかね。これだけラグがあるとさ、まあ、前回の第1回目の、動画のタイトルみたいな感じのことが起きるわけよ。収録時期はまだ梅雨でしたっつってね。タイトルで言い訳をしておりましたね。実際にそうだったんだからしょうがないよね。ちょっと迷ったんだよね。もうそのまま押し通して取り直すってわけにはいかないから、もうそのまま押し通して、まあみんな聞けば聞いてくれりゃわかるだろうと、あ、これ撮ったのはきっと梅雨明け前だったんだなってね、きっと思ってくれたんじゃないかなと思いつつも、まあでもできる限りはこう親切にね、情報に齟齬がなくお伝えしていきたいなっていうような気持ちではありますので、曖昧な情報とかも結構喋ったりするんだけど。なるべくね、そういったことはこう細かく考えていければななんて思ってますんで、ああいったタイトルになったんですけど、まあでも今回も大丈夫だもんね。余裕で梅雨明けしましたからね。暑いね、東京も暑いし全国的にも暑いし、いやー、たまったもんじゃないね。まあでもね、これも今後の夏、2025年以降、来年以降もなんかそういった感じの夏になっていく、これがスタンダードになっていくんだろうなと毎回毎回のようにね話してますけども、当たり前になっていくんでしょうね。だからこそ夏の過ごし方とかもさ、いろいろこう変わっていくんだろうなって思うんですよ。まあでもなんとかかんとかやっておりますけれども、皆さんは熱中症とか大丈夫ですか？体調崩したりとかしてませんでしょうか？ね、ご自愛いただければと思いますけれども、さあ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 、早速ね、内容に入っていきたいなと思うんですが、まずはもう最初にこれをね、やっておきたいと思います。トークテーマ発表ということで決定いたしました。前回ね、アンケート取らせていただきました。5個ほど候補を挙げて、トークテーマについて。次回の第3回で取りまとめるであろう、トークテーマね、今回発表するわけでございます。本当にね、皆さん余すところなくご回答いただきまして、本当にありがとうございました。恐縮でございます。集計いたしましたところ、なんと同率1位が2つございました。ですが、まあ独断と偏見でね、ここからはもう僕が決定していこうかなと思います。次回のトークテーマは最強のホラー映画ということで、拍手するほどのことでもない。うん。いやでもね、ありがたかったのよ、本当に答えていただきまして。あれほどにね、皆さんが、アンケート答えていただけるとはちょっと思ってなかったんで、ありがたかったです本当に。次回以降もぜひぜひその調子でよろしくお願いいたしますね。うん。まあ夏なんでね、こちらに決定させていただきましたということで、早速ね、実はフライング気味にコメントにね、そのエピソードを投稿していただいた方が いらっしゃいましたので、ちょっともう今回はそれをね、取り上げさせていただこうかなと思います。こんな感じの送ってくれればええんやで、みたいなところで。はい。高梨さん、こんにちは。こんにちは。今回の動画、第1回ですね。もう楽しかったです。ありがとうございました。いえいえ、こちらこそご視聴いただきまして、ありがとうございます。コメントまで読んでいただきまして、恐縮です。あ、じゃあ前回もね、コメントを読みさせていただいたのかな。いやいや、こちらこそ今回も、コメントいただきました。本当にありがとうございますって感じです。私の希望するトークテーマは4の最強のホラー映画です。1995年の作品で、
野村博信さん主演の学校の怪談が私にとっての最強のホラー映画です。懐かしいね、学校の怪談見ましたよ、記憶にある。なんか結構シリーズ化されてたんじゃないかな。この俺が覚えてる記憶が果たして無印の学校の怪談の内容のお話だったかちょっと定かじゃないんだけど、俺が覚えてる学校の怪談はこんな感じだったよね。なんか4時44分に、午前だったか午後だったかちょっと覚えてないんだけど、多分夕方なのかな、夕方、日が暮れてくるぐらい、朝ではなかったと思うんだけど、ちょっと覚えてない。学校に行くと、そういったこう怪奇現象に見舞われるというかね、幽霊たちと遭遇するみたいな感じの内容だったんじゃなかったかなと思うんですけど、テケテケっていうさ、なんかこう、浮いてる霊体みたいなのがこう、なんか、なんていうのかな、グレムリンみたいな、ゴブリンみたいなちっちゃい、お化けみたいなのが浮いてる存在みたいなのが出てたと思うんだけど、それテケテケっていう名前だったよね。あれ可愛かったなって覚えてるんですけど、あとメリーさんね、これすごい印象残ってますね。これ無印だったんじゃないかなと思うんだけど、あのメリーさんってさ、電話がかかってきて、もしもし、今どこどこにいるの、ガチャッ、そんで切れんの。でもう一回電話がかかってきて取ると、もしもし、今どこどこにいるの、さっきよりちょっと自分のいる場所に近づいてるのね。で、何度も何度もそれが繰り返されて繰り返されて、もしもし、どこどこにいるの、もしもし、私、メリーさん、今どこどこにいるのって繰り返されて、最後は、もしもし、私、メリーさん、今、あなたの後ろにいるの。はい。そうそうそう、そんなのありましたね。子供向けですが、日本の作品ならではなのでしょうか、湿度が高めで、ゆっくりとけれど確実にこちらに気配が向かってきているのが感じられますということで、確かにね、日本のホラーって怖いよね。当時あんなに怖がっていたお化けたちなのに、いつの間にか私の心の支えになっていたのだなぁと、不思議で温かい気持ちにもなります。この作品が公開された時に小学生だった方々なら心に残る存在なのではないかなと思っていますということでいただきました。まあ確かにね、ある程度自分もこうやって覚えてるっていうぐらいだからさ、記憶に刻まれて、まあそれだけね、怖い思いをしたんだと思うんだけど、確かにそういった意味では昔のその、なんていうの、青春時代に体験したいろんな記憶って、まあこのホラーに限らずですけど、怖い思いだとか、嬉しい思いだとか、頑張ったことだとかって、今にこうね、今の心の支えの一部になってくれてるんだろうなとかって思ったりさ、するわけですよ。肝試ししたりだとかさ、林間学校でさ、あったよね。そういうのね。いや、学校の怪談懐かしいね。ちょっともう一回見てみたいな。どっかであるかな。探してみようかな。まあ、こういったような内容の、トークテーマについて、皆さんがね、見たことのある最強のホラー映画はこれだつうわけで、ぜひぜひね、まあ本当に簡単にご紹介いただければなと思いますんで、お待ちしております。今回のコメント欄にね、書き込んでいただいて、次回の第3回で、それをちょっと取り上げていこうかななんて思っておりますんで、ぜひぜひ、コメントにて、トークテーマ、投稿よろしくお願いいたします。はい、ということで、じゃあ、まあ、最近のね、ちょっとお話なんかもしていこうかなと思うんですけれども、ちょっとこれはね、一個、話しておかなきゃいけならんっていうことがございまして、前回またつう話なんです。コーヒーのお話をしてましたね。0回に続き1回目でもコーヒーの話を、まあ、皆さんからリアクションあったんで、いろいろね取り上げさせていただいたんですけれども、その中で、お便りにあったスタバのラリーミーっていう商品について、僕はとっても勘違いしておりましたね。申し訳ございませんでした。こういったうろ覚え適当情報もね垂れ流していったりすることもあるんで、気になる方はちゃんと調べてください。自分で僕は調べずにこうやって収録に臨んでます。はい、臨んでることもあるんで、さっきの学校の階段も定かじゃないし、いい加減にしろって話なんですけどね。そう、そのラリーミーなんですけども、実は細長い缶の方っていうねコメントをいただきましたね。
高梨さんこんにちは。祝第1回、今回も楽しく拝聴させていただきました。後半の緊張のお話もものすごく心に響きました。面接落ち続けていて落ち込んでいたのですが、前向きにやっていこうと思いました。ああ、よかったです。ちょっとでもね、皆さんのお助けになれば幸いでございましたけれども、ラリーミーは細長い缶ですが、高梨さんのおっしゃる小さめの缶のやつもあったみたいで、再販されたら私も飲んでみたいです。そうなんだよね、細長い缶だったんで、ラリーミーは調べました。なんか美味しそうでしたね。普通の多分缶コーヒーよりもサイズ的にはデカめの、例えばマックスコーヒーとかあれぐらいのサイズ感なのかなっていう感じだったのかなと思うんですけど、ちょっと比較はしてないので分かんないんですけど、サイズ感は。それがラリーミーということでね、ぜひで飲んでみたいななんて思いましたね。コーヒー談義もっと聞きたいですということで、ありがとうございます。皆さんもね、ご情報にはくれぐれもご注意いただいてよろしくお願いいたしますね。はい、まあ引き続きね、コーヒーもなんか新しいのを見つけたなっていうのがあったら僕もまた紹介したいなと思います。ちなみに今手元にあるんだけど、これはね、今飲んでるのはファイヤーのワンデーブラック直火仕上げ無糖 600ml 入ってる銀と黒い、ファイヤーのボトル、ペットボトルのやつですね。これが最近の一番のお気に入りと言っても過言ではないぐらい飲んでるかも。ジョージアとかクラフトボスのブラックか、もう飲んでたりしたんだけど、やっぱ前のアロマブリューに近しいっていうところで、やっぱファイヤーに行き着きましたね、結局ね。これが今のところは好きかも。あと夏なんでね、タンブラーとかにアイスと一緒に入れて冷やしながら飲んだりしてますけどもね、最高だね。おすすめっていうのもまたね、あったらコメントにて教えていただけますと幸いです。お願いします。続きまして、あとね、最近で言うとこれはちょっと話したいなと思うんですけど、もう僕X とかでね、告知とかはもうしたりしてるんですけど、ゼンレスゾーンゼロっていうね、ゲームがあるんですけど、セスっていうね、役を演じさせていただく予定なんですけれども、待ち遠しいよなーって思って始めました、ゼンゼロ。ついに始めてしまいました。今のところ、とにかく石を貯め続けておりますね。セス待ちで来たらもうそこに全力投球っつうところで、石を貯めてるところでございますね。なんかこうゲームのシステムとか雰囲気とかもめちゃめちゃ良くて、僕は好きなんだよな。戦闘のなんかこう素早い爽快感とか、あと何、パリの雰囲気、パリって攻撃をいなしてカウンターみたいなのがあるんだけど、コマンドの中でそのタイミングを見計らって、戦闘するだとかっていうのもそうだし、あと何よりここがいいなって思ったのが、なんだろう、海外アニメみたいな雰囲気の映像演出なのよね。こうキャラクターたちの動きとか、あの雰囲気が俺めちゃくちゃいいなって思って新鮮でした。なんかこういうテイスト最近あんまりなかったなと思って、めちゃめちゃ好きでしたね。だからそもそも制作している会社がホヨバースっていう原神とかを制作している会社さんが、このゼンゼロをね作ってるわけなんですけど、もうテイストが全然違くて、びっくりした。めちゃめちゃなんかこういいなって思っちゃった。そこですごくぐっと引き込まれて、今毎日のようにこうやってますね、プレイしてますね。ぜひぜひね、セス君来る前に石貯めといた方がいいと思いますんで、みんなやってくれ、ゼンゼロぜひ。セス君来たらもう全力投球しますから、僕は。どこまでも掘り続けますよ、出るまでね。そして全力で育てていきたいと思ってますんで、はい、ということで、最近はそんな感じでしょうかね。ではでは、ここからはね、前回いただいたお便りの中からちょっとピックアップしてね、ご紹介させていただきつつ、それについてちょっとお話をしていこうかなと思います。ではこちら、やったー、新しい動画だー、
暑さでバテバテだったので元気が出ます、トークテーマに関しては4最強のホラー映画に1票ですということでね、この方も4ホラー映画にね入れていただきました。絶対絶対4、そんなにか、ありがとうございます、夏がこんなに暑いのはホラーのためだと思ってる節があるので、ホラーなしに夏は乗り越えられませんということで、僕も、そちらを、同意ということで思いまして4にさせていただいたんですけども、本題です。今回のゲームのお話で気になったのですが、高梨さんはお気に入りのゲーム音楽などはございますか？私は大神って読むのかな、合ってるかな、大神という作品の太陽は昇る、曲名かな、太陽は昇るっていう曲、もうそしてペルソナ3という作品の全ての人の魂の戦いという楽曲が大好きなのですが、高梨さんが今まで遊んでこられたゲームの中で特に印象に残っている思い入れのある感動シーン、熱い戦い、メインテーマなど音楽があれば聴いてみたいですということで、また移動中や作業中に聴いている音楽などもあれば知りたいです。聴くと気合が入ったりテンションが上がったり集中できる、そういった楽曲ですかね。はい、そんなような感じで、いただいておりました。ゲーム音楽ね、語らせたら長いよ。もう1時間ぐらいいっちゃうかな、この動画の尺。大丈夫、編集するから。僕が好きなのは、もう、二大巨頭でありまして、もうあのコンポーザー作曲家さんがいらっしゃるんですけど、もうまず一人はもう、この方ですね。三田康則さん。もう、この方なしでは、語れない、ゲーム音楽は。クロノトリガーシリーズだとかね、最近だと、アナザーエデンっていうね、作品の、ゲームのね。あと、いろんな作品でもね、アニメとかもやってるのかな、確か。あとはもう一人、この方、崎本ひとしさんっていう方ですね。この方 FF タクティクスとか、あと、まあ、ベイグラントストーリーであるとか、タクティクスオーガであるとか、そういったね、シリーズの楽曲を手掛けてる方なんですけど、このお二人の音楽はめちゃくちゃ好きで、なんならサントラも買って聴き漁ってて、最近だとスマホでね、そういったサブスクとかにも入ってたりするから結構聞いたりしてますね、移動中がてらだとかいうところで。もうクロノトリガーに関してはもう作品、ゲーム作品自体もね、もう青春ど真ん中みたいなとこだったりするんで、めちゃめちゃ聞いてたし、あとアナザーエデンもね、ちょこっと、まあその水田さんが関わってるっていうところで気になってやってみたんですよね。そう、そしたら結構いい曲が転がってて、サントラも、もちろん、いろいろ聞き漁ったりしてるんですけど、クロノシリーズだとさ、やっぱこの曲が一番なんだよな。クロノクロスっていうね、まあ、クロノトリガーの、まあ、2作品目というか、っていうところの位置づけなのかな。クロノクロスっていうゲームがあったんですけど、それの、運命にとらわれし者たちっていうね、曲がありまして、これがね、いやー、ずーっと記憶に残ってて、まさにこう、おっしゃる通り、感動のシーン、そして熱い戦いであるし、テンションが上がるっていう曲なんですよ。すご、まあ、もうタイトルがね、運命にとらわれし者たち。なんか悲劇的な感じですよね。まさにそうなの。悲劇の戦いなの。倒したくないのに倒さなきゃいけないみたいな戦闘で、初めてかかる曲で、バトル音楽なのよ。なのに、すっごく淡々とストリングスのみで構成されててさ、もう最高に心えぐられたよね。なんならその敵めっちゃ強いからさ、全然倒せないみたいなところもあったりとかしつつ試練でもありつつ、戦い的気持ち的にも苦しいっていうようなね、ところで、すっげえ記憶に残ってんだよね。あの主人公の幼なじみの女の子がいるんですけど、その子の父親と戦わなきゃいけない、倒さなきゃいけないっていうような状況なんですよ。自分の子をね、親しくしてた知り合いであった、もしくは近しい関係の関係値がしっかりある人、思いが強いであろう人と戦わなきゃいけないって、そりゃあ苦しいよね。運命だよね。まあ、囚われし者たちっていうところで、まあ、運命に囚われてるっていうのは、その、幼なじみのお父さんなんですけど、ミゲルっていうね、相手と戦うんですけど、いやー、今でも思い出しただけでも泣けちゃう。
ぐらいのね楽曲だったりしますね。三田さんめちゃめちゃいいんだよな。もうクロノトリガーの時もめちゃくちゃ良かったからね。でもやっぱこの運命にとらわれし者たちでゲーム音楽っていうものに対してのこうなんだろう意識がすごく鮮明になったというか、自分の中でこう割としっかり強調されたみたいなとこがあったりして、今まではもうゲームをやる中でのこの曲かっこいいなとかいいなとか思っているけど、まあなんだろう、今ではね、そういったこう BGM があるからこそシーンが引き立つだとかさ、演出の一環としてなくてはならない存在だっていう認識が、まあ当時はなくて当たり前のように、あったものだからさ、 BGM って。だからなんかこう改めてこう捉えるってことまではしてなかったんだけど、この運命にとらわれし者たちっていう曲を聞いて、あ、この曲があるからこのシーンってこれだけ思い入れが強くある残ってるんだな、記憶に刻まれてるんだなってやっぱ今でも聞くたびに思うんですよね。 BGM の力ってやっぱすごいな、音楽の力ってやっぱすごいんだなって思うんですよ。まあゲームに限らずですけどね、これはね、そうエンタメの中での音楽ってとっても大事。あと先ほどねご紹介したもう一方の崎本仁さん、FF タクティクスもね僕サントラ持ってるんですけど、このタクティクスもさ、やっぱ気持ち的にいろいろ苦しい戦いがあったりだとかさ、いろいろそういうのが描かれているからこそのこうなんというか物悲しさ、悲劇プラスアルファ乗り越えなきゃいけないものがあるからみたいなところで刻まれてるって、結構ね記憶に刻まれてるって結構あったりして、そう、ああ単純にあとベイグランドストーリーもね、これぜひね、あのゲームプレイっていうのはなかなか難しいかもしれないから、あの YouTube とかのプレイ動画とかあったりするからさ、ぜひ見てほしいんだけど、オープニングだけでもぜひ見てほしいんだけど、超いいの。オープニングタイトルが出てくるまでのあの流れね、最高だからぜひ聞いてほしい。懐かしいな、クソむずかったんだよな。まあタクティクスもクソむずいけどさベイグラントストーリーもめちゃくちゃむずくて、よく当時普通にやってたよなって思うんですよね。小中学生の時のさ、ゲームに対しての熱量ってやっぱ半端なかったなって思うよね。よく普通に平気でやってたなって思う。あのその二方以外で言うと、あとは、まあ、ロマサガシリーズだとかね、ロマサガ3の、もう四魔貴族バトル1はもう有名ですよね。聞いたことない方はぜひ聞いてほしい、とか、あとサガフロンティアシリーズ、これもワンツーめちゃくちゃ好きでよく聞いたりしてるんですけど、往年の名作 RPG 系ですかね。その辺のサントラは結構持ってましたね。まあ特にバトル BGM 大好き少年だったんで、いろいろ聞き漁ったりするし、今でもふとねこうサブスクとかで探して聞いたりしてますよ。ちょっとテンション上げたいなーであるとか、そういったシーンに合った曲をちょっと選んで聞いてみたりとかして、そう仕事に向かう時とかさ、ちょっとテンション上げたいからバトル音楽聞いてみたりだとかさ今日はこういうシーンがを演じるから、じゃあちょっとそれに即したテンションが入りやすいようなこの曲をちょっとピックして聞いていこうかなみたいなことをやったりだとかさ、やらない？俺も結構そういうのやるんだよね。まあ、特にそういった意味ではゲーム音楽をね聞いて、テンション上げたりしてますね。はい、ということでそんな感じでしょうかね。本当に、お便りありがとうございます。皆さんもねおすすめのゲーム音楽とかあったらね教えてほしいな。大神ペルソナ3ちょっと聞いてみようかなと思います。太陽が昇る全ての人の魂の戦い、これバトル音楽なんだろうね。みんなが好きなのはどんな感じの雰囲気の楽曲なんだろうなとかって思ったり、ちょっと気になったりするんで教えてください。よろしくお願いいたします。はい、ということでもうだいぶ時間が差し迫ってきたというところで、紹介したいこといっぱいあったんですけど、ちょっとねお時間の関係で恐縮ですが、引き続き懲りずにコメント書いて送ってくれればと思います。よろしくお願いいたします。では次回以降の話をねちょっとやって終わりにしようかなと思います。もちろん、今回決まったトークテーマは次回第3回の時に発表させていただく、取り上げさせていただくんですけれども、その次も実はありまして、毎回毎回これやってきますから、第4回のトークテーマをここで今回またアンケートを取らさせていただきたいと思います。なので皆さんね、あのコメントに書く内容めちゃめちゃ全部取り上げてたら大変だからさ、連投してもいいから
分けてもいい、分けたりしてもいいから、あ、大丈夫なんで1個のコメントに全部書き込む必要ない。書き込めるのかな、書き込めるよね、何度もね。書き込めないのかな、ちょっとその辺分かんないんだけど、仕様はどれか絞ったりとかでも全然構わないんで、その辺はふと思わずによろしくお願いいたしますね。はい、話を戻しますと、第4回で、やるトークテーマについて、今回もアンケートを取りたいと思います。候補を早速ですが発表したいと思います。今回は3つでございます。絞りました。前回ね5個もあったんでちょっと絞りにくかったかなと思ったんで3つに絞りました。1つ目、今年中に解決したいことでございます。これね前回同率1位だったので、今回は、ホラーの方に決まったんですけど、今年中に解決したいことということで同率1位だったので、今回また候補に戻させていただきました。よろしくお願いします。2つ目、2がおすすめなそうめんアレンジはということで超日常になったね急にね。はい、そうめんのねアレンジを教えてほしいんですよ。おすすめの、余ってませんかそうめん、余りがちじゃないですか。まあまだまだな、真夏真っ盛り真っ只中だから余るっていう感覚でもないのかもしれないけど、これからきっとさ、この第4回の時にもしこれを取り上げたらもう余るタイミングになってるんじゃなかろうかというところで、まあわかんないけど、おすすめなそうめんアレンジみんなも聞きたくないですか。だってそうめん結構食べない、食べない、食べるわかんないけど、うちは結構食べたりするんで、なんかねめんつゆだけじゃつまんないじゃんということで、おすすめのそうめんアレンジあったら教えていただきたいので、それを語りたいという方は2に、アンケート答えていただいて、続きまして3、青春時代にやっておけばよかったと後悔していることでございます。なんかございますか。まあ後悔なんてねクソほどあるけどあげたらキリがないけど、でも記憶に残ってるっていうとそのレベルになるとなんかあるんでしょうかね。まあ話せる範囲で話していただければなと思うんですけども、そういったものをね皆ちゃんとちょっとね傷の舐め合いをしようかなっていうのがちょっと思ったんで、3としてあげたいと思います。この中で3つ、あるので一つに対してちょっとアンケートをお答えいただければと思います。よろしくお願いいたします。概要欄にも、この3つをね書いておきますんで、ちょっと何だったか思い出せなかったら概要欄見ていただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、ということで駆け足でしたけれども、いかがだったでしょうか。なし雑第2回でございます。まあ無事ねトークテーマも決まりましたし、最強のホラー映画ということでね、そして次回のアンケートも、開けたと、いうことで、ぜひぜひこれをずっと今後も回転させてやっていこうかななんて思ってますんで、ご興味あれば、お付き合いいただければと思います。よろしくお願いいたします。ということで今回はこんな感じにしようかな。はい、ということで今回はここまででございます。ありがとうございました。また次回です。お疲れ様でした。